おはようございます。ムロックです。いつもご視聴いただきありがとうございます。さて本日はですね、大阪市内にあります、バスター来店で有名なお店に向かっております。お昼1時からのオープンということで、寝台解禁日ですね。はい、前回動画で挙げました、パチンコの AKB ですね、あれの翌日撮影しております。まあね、 AKB はちょっとさすがにね、もう40のおっさんにはちょっとズリな台やったんで、今日の狙いはですね、ズバリスロットの北斗寝台ですね、これ行きたいと思います。ただ、昨日バスター来店なんですよ。で今日、多分ね、昨日よりはやっぱりどうしてもね、割は下がってしまうとは思うんですが、寝台結構プッシュしてはるので、寝台狙いで、寝台がもし抽選で無理やったら、B 花も打ちたいんですけどね、昨日バスター来店やから多分 B 花ももうね、お通夜状態かと思われますので、そうなるといつも通りのディスクアップかなってとこですね。はい、パチンコのね、釘も見てみてどうかってとこですけども、そんなわけで実践頑張りたいと思います。おっす。
してんじゃねえか。何？富士山に会いたいだろ。合わせるわけにはいかねえな。お！あ、さすがにね。お！Thank you.
はい、実践終了ということでお疲れ様でした。やめちゃいましたね。はい、おそらくですね、もう自分の経験から言うと、もう設定2の可能性の方が高いと判断しました。
あのアプリやったらね、設定録の割合がちょっと高かったんですけど、というのもですね、まずあのお店の状況がね、やっぱりバシタの次の日っていうのと、で朝のパチンコの釘ですね、それとアクロスの島見渡しても、アクロス全部で何台やろ、11台ぐらいかな、それで自分のだけが6ってちょっと考えられないんですよ。他にもそんな目立って出てるような花火とかなかったしね。ジャグラー見に行っても、まあ、全体的にはね甘めに使ってはると思うんですよ、ただその6がねいっぱいあるとかそういうのじゃないと思うんでね、せやから、まあ、A タイプの出玉、そしてバシタの次の日、そして朝一のパチンコの状態、そして極めつけはやっぱりレギュラーですね、あの A タイプの高設定ってもう絶対レギュラーついてくるんで、下手したらレギュラーの方が多くなったりするんでね、それらがついてきてないっていうところが、まあ、考えのベースになってね、まあ、アプリの判断は6かもって感じでしたけど、もう自分の経験値から言うと、もうあれは設定2だと、多分正解やと思います。はい、まあ、後日お店の方これを見てたらぜひですね、正解かどうかコメントいただきたいなと思うぐらい自信があります。おそらく設定2だと思います。はい、まあまあ、で、あの寝台もどうなんでしょうね、あれ6とかは分かれへんけど、まあでもやっぱり多少はね甘めに使ってると思いました。ただね、やっぱパチンコのね釘が、チョ玉がね無制限で使えるんやったら、まあいやー厳しいかな、まあまあ不景気ですね、世の中はね、まあそんな中でもスーバサの設定にはやれるんだ、まあ、そういうところを見せれたかなと思います。はい、まあ、そんなわけで現在時刻が、8時2分、今から電車乗って、自転車乗って帰って浴びるほど飲みたいと思います。ちょっと暗いな。というわけでお疲れ様でした。またね。ありがとうございました。